日で楽しみましょう。3人エクストラ。25分まず2本やって、あと余った時間をで、ランニングなんで今日は止まらないんで時間、どうですか。はい、はい、じゃあ行きましょう、パスから、はい、ちょっとここからアップからタイム回しで、はい、チーム結成から初の練習時、選手たちの顔からいつもとは違った緊張感が感じ取れる。処理がね、もうピッチ入ったらできるように頭フル回転してできるように、中入った時はもう全力でできるようにしてください。そう、まあ、初めての練習試合なんでアップのとこからもっと声出さないといけないし、もうアップって自分のも、ね、モチベーションだったりテンションだったり上げていかないといけないから、もっと全員で声出してやっていかないといけないし、それが相手への圧にもなるから、ファーストで立つ選手は特に一発目からどれだけアクションを起こせるか、どれだけテンション高くいけるか、一発目マジ大事なんで、相手からそこでガツっていけたら相手もちょっとわーってなるし、最初やっぱ様子見ながらゆっくりテンション低くやってるとそこ突き込まれるっていう、もう試合ってそういう戦いだから、出る人は責任持って戦ってください。OK、はい、ですか。はい、じゃあ、初の日で楽しみましょう。サンディエクストラ。ゴレ色の右京がここで判断。ヒヤリとしたが落ち着いて対処しピンチを防ぐ。もうあのディフェンスまず前から回ってます。このセット誰もできてないけど、3枚の回し方練習したよ。あの練習したの必ず3枚やった。まずやったら全然違う動きしてる。まず言われて練習やったことをやる。でそれで当たらなかったらまた違う動き。自分のことやられたら何の練習もない。出して8個空いたらピンを当てると、まずやることやる。3枚ナイス。
4秒まだキックインキーパースロー試合開始のプレーはボールを保持した後4秒以内に行わなければマジで8秒やん。セット早くしないでくださいね。どんどん使って3枚でいいよ、3枚でいいよ。慌てない、慌てない、慌てなくていい、慌てなくていい。ナイスナイスナイス、オッケー。修正点結構あるんですけど、その前に今のプレーで自分が本当に全力かどうかもう一回自分に問いただしてください。緊張なのか試合だから何していいか分かんなくてパニックになってるのか分かんないけど、そこの気の緩みから失点あったし、崩されてるし、シュートいかれてるし、右京さんが結構止めてくれてる部分もあるし、ここに甘えちゃダメ。やっぱもう一本でも打たせないようにしないと最後滑るだったプレスもね、俺が言ってから行き出す。それがレベル高くなってくると1個のミスでもう何失点もしてるから今の試合だと。そういうところに関しては言われる前にもう自分らからアクションどんどん起こしてください。OK。はい。で、中身のところで OK ですか。はい。ディフェンス強く、コンタクト強く、あともう全員で盛り上げてやるしかないから。もっと声出して。はい。よくも、あそこの真ん中に。今アクション落ち着いて。あ、いい。絞れ、カズ。あ、いい、それはオッケー。ケビン、ナイス。落ち着いて。3枚、3枚、3枚。ケビン、3枚。落ち着いて。あ、ケビン、出したら抜ける。8ね。外から抜けない。中が、そう。合わせない。横パスから8の動き。中へ運び、ワンツーからシュート。いい形を作ることができる。ナイスキー。デイラストね、デイラスト。いいよ。ディフェンスから、ディフェンスから。
ょっと待って、あとでシンプルに、まあいろいろあります、課題はいろいろあるけど、まあ今一気に言っても仕方ないんで。まだまだ山積みの改善点、しかし下を向いている時間はない。ラスト1本、気持ちを入れて挑む。練習試合は3対6の敗北。チームの未熟さがはっきりと現れたゲームだった。悔しい結果だが前を向くしかない。お疲れ様です。お疲れ様です。結果は負け、内容の部分もいいところもあったし、もちろん悪いところも多かった。ディフェンスの時に、まあ、きついのかわかんないけど歩いてる、何人もいるし、やっぱ目の前で相手がシュートを打とうとしてるのになんか止まっていかないとか、このアラが出した後に我慢できずわーって走っていっちゃうのやめよう。今日出た課題を、でこれが練習につながる。でいつも言うけど、僕から一方的にこっちに限界があるから、やっぱみんなの中で今のプレーこうしてほしい、交代した時に今のさっきのさあれをここ出してくれよとか、俺こっち欲しかったっていうのを常に喋らないと。今日ちょっとベンチずっと見てたけど、こんだけうまくいってないのに対しての喋ってる量が比例してない。僕らトップでやってた人間としてももっと喋るし、ミスが1個2個しかない、この1個2個に対して突き詰めていかないといけない。それぐらいやっぱこだわらないといけないと思うから、僕らはやっぱまだできたばっかりです。チームとしても経験も少ないし、だからこそ喋らないといけないし、コミュニケーション取らないと。黙ってできないから、恥ずかしいとか自分 の言ってることが間違ってるかもしれないとか、そんなこと気にしてる暇なくて、こんなん全員間違える可能性あるし、僕含めて合ってるかも分かんないけど、もうやるしかない、喋って勝つしかない、この試合だったら。その時間を無駄にしすぎっていうのはちょっと思った。次の練習からもっと突き詰めていく、それをもっと言い合ってほしい中でっていうところ
を含めてやっていきましょう。前回同様、一本締めでいきます。はい、おーおー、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 おー